佐藤さん、吉江さん、ご結婚おめでとうございます。吉江さん と、会社で一緒に働いていた島田です。吉江さんにはすごいお世話になって、お二人が結婚するということが聞いたんで、親族だけということなんですけど、ずずしくも来てしまいました。お二人のすごい幸せそうな姿を見ていて、私も感激で泣きそうになってしまいました。本当におめでとうございます。新婦の友人の浦です。奥ちゃん、お父さん、本日はおめでとうございます。これからもずっと仲良くしてください。新婦の友人の前田若菜です。奥ちゃん、佐藤さん、結婚本当におめでとうございます。これから二人で幸せな家庭を築いていってください。しーちゃん、ご結婚おめでとうございます。末永くお幸せに、おめでとうございます。やっぱり二人で選んだパートナーだから、終生大切にしてあげてちょうだい。だって50年結婚して39年、どうか39年後も私たち同じようなニコニコした人生を送ってね。以上。吉江さん、新婚おめでとうございます。高かったらちょっと痩せすぎなので、奥さんの美味しい手料理でちょっと太らせてあげてください。昔はジャニーズ系って私よく言ってたんです。ジャニーズ のメンバーによく似ててかっこよかったんですけど、ちょっと痩せすぎたかなと思ってますので、奥さんの料理に期待してます。末永くお幸せ。おめでとうございます。大阪に出張に来られる際は、ぜひとも大阪で一緒に飲みましょう。今日は、お招きいただきありがとうございました。お招きいただき、ありがとうございました。佐藤家をよろしくお願いいたします。本日はおめでとうございました。2人で仲良く幸せの結婚生活を過ごしてください。陰ながら祈っています。幸せに。はい、以上です。おめでとうございます。幸せになってくれれば親としてうわっ、本当に幸せです。末永くもう幸せになっていただければありがたいと思います。ばあちゃんのこれですか。佐藤さん、和孝さん、吉江さん、おめでとうございます。私を嫌わないように将来の設計を上手に立てて仲良く頑張ってください。これでお祝いの言葉にさせていただきます。じゃあどうもよろしいですか。何を言っていこうかな。私らも何しろ見習わないようにと言ってください。どうも、田中よしえ、おめでとうございます。これからもね、末永く喧嘩してもいいから、もう仲良く一緒に暮らしてください。頑張ってね。吉江さん、高ちゃん、はい、おめでとうございます。末永くお幸せにお暮らしください。そして和歌山に来た時にはぜひ私どもの方に連絡いただいて寄っていただけたら、和歌山田辺のいいところをご案内しますので、ぜひおいでてください。和歌山から話します。高かくさんと吉田さんには幸せになったと思います。どうもおめでとうございます。それで結構です。ありがとうございます。二人の仲良く一緒に暮らしていきます。そうだね、秘訣は何だろうね。やっぱりお互いを許し合うことかもしれない。そんなことをこう大事にしていってほしいなと思います。幸せに。私の知り合いです。はい、今回は、ね、私に来て、まだ1年間やっと
と2年になったかなと言われたんですけど、おばちゃんみたいな人生を送らないように頑張って努力してください。幸せだね。高里さん、おめでとうございます。と私はちっちゃい時からやす姉ちゃんの後ろばっかりくっついてお手本にと思って生きてきて、となんか幸せなのが良かったので、これからも幸せに、そしてたくさん子供を産んで私たちもみんな幸せになれればいいです。ありがとう、今日はありがとうございました。おめでとうございます。吉井さんおめでとうございます。これからも旦那をしっかり捕まえて離さないように頑張ってください。本当におめでとうございます。おばあちゃん赤間英子です。いつまでも仲良く、しょうがないから一緒にずっと行ってください。お願いします。元気で行ってください。孫なんですけどね、おかげさまで結婚式というものができました。ありがとうございます。いつまでも可愛いお嫁さんでいてくださいね。おめでとうございます。はい、お一言ハッピーです。ハッピーウェディングウェディングハッピーウェディング、はい、おしまい。これからも一緒に頑張ってね、早く子供作って、ね、待ってますから。そう、お母さんお父さんね、孫待ってるからね、頑張るように。おめでとうございます。今日はよし姉ちゃんの晴れ姿が見れてすごく嬉しかったです。すごい、2人でこれからお幸せに、はい、お姉ちゃんですか。お姉ちゃんです、はい。